どうもブーです。今日は、SG がですね、ちょっとエンジンかけて走ってますと、息継ぎというか、失火するような症状が見られるので、今日は新しく用意したコンデンサーをこちらにちょっと変えてみようと思います。交換です。これがコンデンサーです。ここを交換します。ついてたコンデンサーを取り外しました。こちら新しい方に取り付けていきます。はい、交換できました。それではエンジンかけてみようと思います。いい感じだと思います。ちょっと走って、様子を見てみようと思います。バッチリです。よかった。